今日はフーディンにソロで挑戦、久しぶりにやってみたいので出現した瞬間に技も確認せずに出発しました。ちなみにどのゲージ技も勝ってないです。強化した神々バンジー2体、強化ゲンガー、強化ハッサム数体いるのでそこそこ自信あります。果たし状を投げつけます。そこそこ自信あるので、まずはプライベートモード、無理そうなら公開モードで。自動選択はこんな感じ。生き残りを重視した選択なので少し変えます。攻撃重視でバンギー入れました。フーディンの技には気合玉、よりにもよってフーディンで一番強い技に当たってしまった。避けないとバンギーはあっという間に解けます。バンギーがあっという間に解けた割には結構健闘した。これはやりようによっては勝てそうな気がしないでもない。もう一丁行くぞ。をバンギーは解けるのでハッサムを入れてみた。惜しい、あともう少しだった。まだ時間はあるのでプライベートで行きます。ダメだ、さっきよりも悪くなった。うまくいけば勝てそうなんだけどな。もう時間ないので公開モードで人が来るかわからないけど、戦っているうちに集まることを期待。神々バンギが気合玉に当たらなければなんとかなるんじゃないかと思いやってみた。なぜか通常技で大ダメージを受けてバンギがやられる。いきなり気合玉、ゲンガー大ダメージ、もう何が何だかという状態である。ダメだ、勝てない。あの1回がたまたまだった。パスを無駄にしてしまったか。なぜかパス1枚を無駄にするとひどく落ち込む引くボンであった。おそらく孤独な戦いで勝てないというのも聞いてるのだと思う。その分勝った時の喜びも大きいわけだが、このハッサム隊長よく頑張ってる。しかし鮭を多用すると時間がなくなるという。残りが減らせる気がしない。そろそろ参加者現れないだろうか。無情にも待機人数は0人。参加者来たー。レベルも申し分なし。こんなギリギリでも入ってくるトレーナーがいるとは、さすがスポンサージミだ。助かったぜ。よっぽどじゃない限り負けはしないだろうと思うヒコボンであったが、このゲームにはサケバブという存在があったのだった。おっしゃ、いくぞー。フーディン、今度こそ覚悟。気合玉なんて当たらなければどうということはない。よし、避けた。出たー、サケバブ。これもう直さないんじゃなくて、直せないんだろう。直せたら拍手喝采です。それぐらいの諦め気分です。ゲンガーがやられた。バンギー、さっきサケバグでやられたバンギー兄貴じゃないか。無念の思いを残してやられたため一瞬蘇るバンギー兄貴であった。死んでも盾になってくれるというのか。俺たちにはバンギー兄貴がついている。行くぞ。ハッサム隊長がやられちまった。バンギー兄貴再び蘇る。いいんだバンギー兄貴、もう安らかに眠ってくれ。ふう、勝てたぜ。割と余裕ではなかった。私がすごい弱かったら大変だったと思う。しかし私一人では勝てない。この辺が共闘の面白さである。見知らぬお人よ、よく入ってくれた。報酬はいまいちでござった。ボールは最高の14個。このボールの数ならバイルのみでいけそうだな。よし、フーディンゲットだぜ。バイルのみで飴紙10個。評価を見てみ。レイドはこれぐらいのレベルが多い。フーディンはやはり手強い。サケバグや貫通バグあるし、どうしたものか。
しかし諦めていたので、勝利は嬉しい、今日のところは喜びの丸亀うどんだ、柏天もつけちゃうぞ、クーポンで無料ですけどね。